あなたのその目のある限り僕はどこ行っても許されません。笑って見送ってください。対面給食を命ずる。青森には行けないわ。お父さんに言われたからじゃない、自分で決めたのよ。きっと立ち直るよ、大丈夫さ。旦那様がこんなに早く出世するとは思わなかったんだもの。バカ野郎。強情なのね。生まれた時からそうです。僕の好きな津軽民謡を歌います。この歌を聴いた人はみんな幸せになれるという言い伝えがあるんです。田舎なれども南部の国はさ、僕はあなたが好きだ。何を言うんです。遠くへ行ってしまう人が。遠くへ行くから言うんです。僕たちに今必要なのは過去にとらわれることじゃない、それを飛び越えることです。帰って、二度と来ないでちょうだい。明日の夜僕は東京に立ちます。そしたら二度とあなたに会えないんだ。それでもいいんですか。私たちから過去を消すことなんかできやしないわ。あなたはくだらない世間体や常識にとらわれてるんだ。そんなものは捨ててしまうんだ。